どうもしゅんです。こんにちは。今回は田畑さんに面接企画をしていただこうと思っております。よろしくお願いします。お願いします。実際の就活生の方が今受けてる企業の最終面接官という想定で田畑さんには面接官をしていただけたらなと思っております。筑波大学修士1年生の松原咲と申します。大学では牡蠣の養殖とオーストラリアの勉強をしています。最終的に田畑さんが面接官として一緒に働きたいかどうかを丸バツで判断していただけたらなと思っております。松原さんは結構ネット広告とかデジタルマーケティングの業界を割とたくさん受けられてるみたいなんですけども、なぜそこを自分の仕事としようとしてます？実はその事業がとってもやりたいっていうよりも、自分の性格が悪く言えば飽き性、よく言えば好奇心旺盛っていうことで、いろんな課題、いろんなクライアントに関わりたいっていう思いがあります。そうしたらコンサルティング会社とかでもいいような気もするんですけど、どうですか？自分のコンサルティングのイメージとしては論理で詰めていくっていうところがイメージとしてあって、それよりももっと感情も大事にしたりとか、一緒にその企業と考えてやっていくっていうところに魅力を感じます。最近松原さんの目線で見てデジタルマーケティングとか広告の反則キャンペーンとかで、この会社のこういうのいけてるなみたいな事例ありますか？化粧品の会社で自分がユーザーとして見ると、どの化粧品も良くてどれがいいのかわからないって思ってたんですけど、ある化粧品の会社の広告の出し方はこういう悩みを持った一人の人に向き合うものの商品だって。そういう時ってなんでこういう名刺言わないの？ランクアップさんっていう会社の、まあ、俺が知らないけど、こういう名刺絶対言った方がいいと思うんだけどランクアップっていう会社のどういう製品？ホットクレンジングゲルっていうメイク落としをしながら洗顔。その広告でどういうので走りました？最初はインスタグラムのストーリーの広告で出てきて、そのままサンプルを購入して今も使い続けてる。でもそしたらさ、例えば Facebook とか受けに行ったらいいじゃないですかね。自分がユーザーとして自然に魅力的に思うような部分で自分をある意味魅了してるサービスやプロダクトになるわけじゃないですか。インスタがね。インスタとか結構見てる時間長いですか？インスタとあと YouTube は長いですね。インスタって写真とか盛りまくられてて、ぶっちゃけ現実関係なくないみたいな風に思ったりしません？します。するので、フォロー数を一気に絞りました。それでフォローを外した人と残す人があったわけじゃないですか。その差って何だろう？例えば企業課題で言うと、インスタ頑張ってんだけど広告とかでフォロワーを増やすんだけど、その後フォロワーをすぐ外されちゃって続かないんですよ、うちの会社なんとかしてくださいみたいなお客さんっていかにもいそうじゃん。その時に無意識でやってたことが説明できるんだったら、そこにヒントがありそうな気もするんですけど、説明うまくできないですか？インスタグラム見た後に例えば15分費やして何も得るものなかったなって思うことが多いので、有益な情報を残してるっていうことは、そこから何か学びを得られるものだけを残すっていうことで、もし何かお伝えできることがあるとすれば、その情報が有益だと思ってる人に向けて発信できるように工夫しましょうっていうことはお伝えできるかもしれない。有益な情報って本質的にどういうことでしょうね？一時情報を取りに行きたいっていう気持ちが自分が強くて、純粋にクライアントさんのためになりたいっていう以前に、自分がそういう一時情報を取りに行くのが好き。さっきの文脈で言うと、本当にそのコスメのなんとかジェルが肌にそんなにいいのかどうなのか自分で使って試すみたいな。そうです。アットコスメとかレビュー書いたりするんですか？レビュー書いたりはしなくとも、本当に良かったものは友達に宣伝したりとかします。そこの域を超えて、例えばツイッターに書くとかノートに書くとかアットコスメに書くとかまではやったことない？良かった会社さんをノートのアプリに書いたりとか、訪問した時のレポートみたいなのを書いたりはしてます。じゃあそれは見られました？ノートで書いて、Facebook で発信するっていうのをやって、一応何人かには見ていただけたかなと思います。広告ってなぜ必要だと思います？最近コンビニ行くとプライベートブランドの商品っていっぱいあるじゃないですか。広告そんなしてないですよね。広告費かけてない分安く買えるじゃないですか。品質が同じだったらどっち買います？安い方買います。安い方買いますよね。でも広告代理店とか、ある意味そういう企業が使ってる広告費で飯を食ってるわけじゃないですか。広告ってそもそも世の中全体が見たら別になくても困らないものだと言われたら、どう反論します？どっちもあるかなと思っていて、本当に有益な人に届いてない広告は無駄だし迷惑だと思うんですけど、それをいかに精度を上げて本当に必要だけどまだ届いてない人に届けられるかっていうのが広告の役割だと思っていて、広告は使い方次第というのは思います。なるほど、なるほど。給料いくら欲しいですか？5年後に子供をそろそろ産む時なので、子供を余裕を持って育てられるように自分だけで700万稼ぎたいです。年収として700万を自分がもらうためにはどれぐらいの仕事をしてたらいいイメージあります？松原だから助けられるクライアントさんがいるとか、個人である程度勝負できていないと700万は厳しいのかなと思います。700万って大体どれぐらい会社に対して、ヤフーのトップページに来るバナー1本売ったらいいのかなとか、
あんまりそういうのって調べたことないですか？具体的な数値まで調べたことがないっていうのと、クライアントだけじゃなくて会社自体を盛り上げる役割でもいたいなって思っていて、会社のメンバーがちょっとでも主体的に働けるとか、働いてて自分で強みを生かせてるなっていう認識を持てるようにサポートするみたいなところ。それは具体的にどういうことをやるんですかね？名前で言うならばイメージしてるのはプレイングマネージャーっていう感じで、実際にクライアントとも掛け合うけど、自分が持ってる部下何人かのマネジメントも掛け合ってるようなイメージ。マネジメントするとは何をすることなんでしょう？自分の強みはこうだからこういうのを活かせるようにしようとか、言われたからやるじゃなくてこういうことをやってみたいから挑戦しようっていうのが、上司に言われたからじゃなくて自分からモチベートできてる状態を作り出すっていうのがマネジメントのイメージです。100点満点の回答なんだけど、でも具体的にどうやったらそうなってくれるかな。私の場合は自分が大学時代ソフトテニス部の主将をやっていて、そこをすごく目指していたんですけど、なかなかうまくいかなくって、ただその中でも意識していたのは、先輩だから話しづらいじゃなくて、小原だからいろいろ言えるわっていう環境づくりをできるようにコミュニケーションをいっぱい取ったりとか、後輩先輩関係なく平等に接するっていうのは意識してました。ちなみに主将として何を目標してた？すごく強いチームじゃなかったので、リーグで最下位近く続きだったのをみんなで賞状を取ろうっていう目標は立てていました。それは実現できました？ギリギリ3位です。ビリではなかった、はい、ビリではなくなりました、はい。面接が終わったんですけども、お話を聞いて田畑さん今一緒に働きたいと思ったかどうか否かを。めちゃくちゃ悩ましいな。お願いします。めちゃくちゃ悩ましいけど、あまりの範囲だと思う。ダメではない。松原さんじゃないといけないみたいな部分の理由が弱いから優等生なんですよね。リスクを取って私はこうなんだって思ってますっていうような部分も一つもなかった気もする。そうですね。本当の人気企業の上に行く時って普通にしてたら落ちるんですよ。だからそれで言うと、嫌われてもいいから私はこう思ってるんだっていう、それで落としたきゃ落とせよ、何年後か見返してあるわぐらいの、ちょっといい意味での生意気さっていうかな、そういう感じもちょっとないんですよね。多分どこに入ってもそれなりにうまくやれるタイプだと思うんですよ。ダメではないけど、是が非でも取りたいっていう風にも思わないみたいな、ものすごくめちゃくちゃしばしばいるタイプです。半分ぐらいこんな感じです。最終面接とかってどこでも頑張る目的を見出すってもう自分に決めてるからこそ、そんなにその手段は。だからそうそうそうなんですよ。だからそれは分かる。その中でなんで人気企業も受けてるんですか？どこどこ会社の松原ですって言ってみたいっていう気持ちが大半です。それはでももっと強くぶつけた方がいいんじゃないかな。この会社に入ったらモテると思いましたとか、金稼げると思いましたとか、綺麗事よりはそういうこと言い切ってくるやつの方がこいつ正直だなと思いますもん。僕はね、とにかく目の前にいる人間をなるほどって思わせる迫力がないんですよね。迫力がない、うん、確かに人としての本音をさらけ出せるってむしろ強みなんですよね。僕からすると弱みをさらせるってことは、逆に言うとそいつにすげえ自信あるんだなっていう。僕ある暗記してきたみたいなしらすら言うやついるじゃん、志望動機とかで。ああいうのは僕からしたらもう弱くさしか見えない。自分が弱いから鎧のようにそういう志望動機とか、それ暗記してきてバッて言えばいいんだろうみたいに思ってるっていうのは、手ぶらで勝負しようぜって感じがするね、僕らからすると。働き出してビジネスやる上でもすごく大事なことということで、最終選考何個もあると思うので、ぜひ参考にしていただけたらなというふうに思います、はい、ということで本日は田畑さんありがとうございました。ありがとうございました。就活会議と旬ダイアリーで自己分析ツールを共同開発しました。40問の質問で自分では知らない意外な性格が診断できます。就活生の皆さん、概要欄からぜひ使ってみてください。ご視聴ありがとうございました。